Yeah, let's start this. ようこそかっこ笑いへ。司会者を務めるグチとモーちゃんです。では今は秋の真っ最中です。はい、秋といえばスポーツの秋、かぼちゃの秋、サンマの秋、はい、そして酒の秋ですよ。なるほど。ではこの酒でとんでもないことになっている人たちの写真を見てください。どうぞ。うわ、芸術的だな、これ。そうですよね。ここまでしてくれる友達ってそうすいませんよ。うん、あれ、次に移りましょう。これ飲んでるってか、トイレの水じゃん、これ。うん、まあ。そっちの飲んでるかよ。じゃあ次です。いやー、微笑ましい光景ですね。てか、なんでこんなとこにうまいんだよ。さあ、農場のとかな。持ってきたの。じゃあ最後の写真です。てか、これはさ、彼女がカンカンに怒って缶残しちゃってるなんだよお前、マフるなよ。日本語じゃねえだろ、それ。マフりすぎだよ。では次のニュースに入りましょう。でもこれはニュースというより、この世界で一番いらないだろうっていうこの発明品を集めたサイトがありまして、そこの一つにこのいい毒があるんですよ。うん、この男はやっぱり筋肉がないと男らしくないんですよね。ああ、まあね、俺もさ、最近筋トレしようと思ってるんだけどさ、なかなか時間がないんだよね、忙しくて。何がそんなに時間を取るのさ。あ、まず3時に学校から帰ってくるでしょ。それで3時から5時まで宿題やって、それで5時から8時まで宿題やって、それで8時から11時まで宿題やってんだよ。一つにまとめろよ、お前。まあでもお前、これなんかぴったりだよ、これ。これはこのダンベルのついたこの杖で、これで街に、これ合わせてるみたいだ。これで街に歩くだけでこの筋肉がつくっていう、このダンディーと筋肉を備えつけた道具なんだよ。別にいらねえよ、こんなもん。なんで？あとほら、これとかどうだよ、お前。これ？うん、だって俺これ欲しいな。だってさ、おならするときにやっぱ匂いはダメだよね。いやでもお前、音出たらお前一発でバレるよ、みんなに。まあね。あ、来るぞ来るぞ。何よ、え、最近噂を呼んでいるのがこれ、男性用ブラジャーです。ブラジャーの内側にこのパッドがしあって、この胸がもっと熱く見えるんですよ。てかさ、わざわざ男性のやつ買わなくて普通に女性用のやつ買えばいいじゃん。お前変態かよ。いや、このね、この購入した人たちはこのこれをつけてリラックスできるとか安心できるとか、そういうコメントをしているんだよ。そっちの方が変態だろ。金無駄じゃねえかよ、全く。あー、まあそうかもしんないけどさ。てか俺買ったんだけど。嘘、なんで買ってんのお前。あ、だってほら、ちょ、今つけて。いや、つけない、見せないで、見せないで。こうなってしまう、あなた。ジークスリードヘルメット。捕まえたぜ。そう、捕まっちゃった。
待ってください。何？おちんこ見せるのでお願いです、出してください。 OK。 あだよ。チャンネル登録お願いします。